秀光です。今回は、自分がレース用に使っている、NSF100 ですね。これを、ちょっと修理のために一度分解しようと思います。なんで分解するかというと、ですね、NSF の弱点っていうか、なんかそういうのがあるらしくて、NSF って、ホースト100なんですね。で、振動がものすごいんですよ。で、それでですね、フレームにクラックが入る、絶対にクラックが入るというところがあって、僕も知らなかったんですけど、最近ちょっと友達に指摘されて、で実際どうなのかなと思って見てみたら、見事にクラックが入ってました。わかるかな？ここです。ちょっとわかりにくいかな。ちょうどこのフレームのこのエンジンのハンガーの下のところなんですけど、ここに茶色い線が入ってるの分かりますかね？これですね。わかるかな？これを放っておくとエンジンハンガーが完全に分離してしまうんで、それを溶接するために一度分解しようと思います。それではやっていきます。それではまず外装を取っていきます。外装はね、もう簡単に取れるんで、じゃあまずエンジンから下ろしていこうと思います。何から取ろう？とりあえずキャブレターからいこうかな。キャブレター取ります。はい、ではまずは、エンジンを下ろすことにします。まずはキャブレターを外します。キャブレターはね、そんなに難しいことはないですね。ボルト2本で本当に止まってるだけなんで。まずスロットルを外して、であとは、チョークがねついてるんで、これチョークを外します。チョークワイヤーですね。この入場に留めるだけです。であとは横にずらして取るだけですが、はい、取れました。でここね、ここの取り付けボルトね、取り付け、ネジですか、これよくなくなりますんで、僕もなくしたことあるんでね、ちゃんと締めといた方がいいですね。はい、これね、ここの取り付けだけ欲しいんですけど、出ないんですよね、ここだけで。これ1体しか出なくって、なんかやたら高かった記憶があります。なのでなくさないように気をつけましょう。そして次はもうキャブ取っちゃいます。キャブレターを取りますね。キャブレターを取っていきます。はい、ナットを取ったら、確かにホースがあるんだよね。ホースを外して、あともう一本あるかな。あともう一本下の方で止まってるホースがあるんで、それも取ります。はい、取れました。であとキャブボックスの横にも1個ホースが止まってるんで、
こいつも取りますそしたらもう取れますね。はい、取れました。キャブレターです。これはちょっと置いといて、回収。はい、次は、どうしようかな。とりあえずゴミが入らないように蓋をしとこうかな。テープでインテークマニホールドの口を塞いでおきます。はい、次、クラッチワイヤー、いや、そのちょっとこれ取るか。これはプラグコードです。プラグコード取ります。はい、プラグコードを取りました。で、クラッチワイヤーですね。次、クラッチワイヤーを取ります。ここでロックされてるだけなんで、それを緩めれば取れますね。片方14ですね。14で緩めて、そしたらもう取れました。これもいいですね。あとはマフラーですね。マフラーを取らないとエンジンは降りないですね。その前にハーネスを取らないと。ハーネスがエンジンハーネスはここで止まってますね。ここで止まっているので、こいつを外して、なくさないようにね、タイラップもここにつけときます。で、あとはここ止まってますね。ここも止まってますね。ここ止まってますね。はい。割と長いな。で、ここですね。確かね、前取ったんだけど、このクリップがね、意外としといた。ハーネスを外して、マフラーですね。次、マフラー、あとは内輪バネでね、ここをまずと8ミリ。
だけだな。でスプリングを取ろう。これで後ろのマフラーが取れるはず。案外硬い。抜けたはいいが、外れました。マフラーです。で、あとはフロントのパイプ、フロントパイプを取ります。フロントパイプはバネ2本で止まってますね。まあ、これもちょっと外すだけですね。いや、ちょっと重たいね。よし、取れた。取れたらこれも取るだけ。取れました。バネをなくさないように外しておきます。取れない。取れた。バネです。あとはチェーンとチェンジペダルぐらいかな。よし、じゃあそれを取っていこう。まずはチェンジペダルからいこうかな。チェンジペダルと、あとチェーンを外さないといけない。まずは一番簡単な方法で取ります。ジェネレーターカバーを取ります。
はい、カバー取りました。カバーを取ったらフロントスプロークですね、これを取っちゃえば簡単に取れる。取っちゃいます。ギアが入ってないと空回りしちゃうんで、ちょっとギア入れます。ギア入れました。よっ。はい、フロントスプロケ取りました。これはめんどくさいんでこう置いとこうかな。ジェネレーターカバーはまあ一応今回ここは触らないので仮付けだけしておきます。今回なんですけど、一応ですね、せっかくなんで各部のリフレッシュも同時にやっていこうとは思っています。具体的には、まずは、エンジンの、固周へのオーバーホール、ピストンリング、バルブのすり合わせとかステムシール、そこら辺は全部分解してやろうと思います。であとはリアショックのオーバーホール出すのと、あとはフロントフォークのオーバーホール。オーバーホールっつっても漏れてないんでオイル変えるぐらいでいいのかな。それとあとはフロントブレーキもちょっとバラしてみようかなと思います。あとはリアブレーキか、キャリパーの掃除、もみ出しとか、あとはオイルの交換、や抜きですね、そこら辺もやって、各部のグリスアップ、あとステムですね、ステムのちょっと分解もやって中がどうなってるか見ようかと思ってます。はい、これでエンジンにつながるものは多分全部取れたと思うので、エンジンを下ろしていきたいと思います。エンジンなんですが、これもそんなに難しくないですよね。ここの4箇所で止まってるだけです。なので全部緩めれば基本取れるので、取っちゃいましょう。
れ以上またなんだ。エンジンの下のところに、これはラップタイマーのセンサーがついているので、これを外しておかないと後々面倒なことになりそうなんで外しておきます。これですね。これです。あとはこれ角の線だな。こいつだけ反対から止まってる。なんでだろう。よいしょ。取り付けは全部12なんだな。側はカラーが入ってて、ここのところは、どうなってんだ。右側に長いカラーがあって、左側に薄いカラーが入ってるみたいです。センサーがタイラップで止まってるので、タイラップ切ります。ちょっとセンサーで入れていきます。邪魔になるので。あとはもう下ろすだけですね。じゃあシャフトを抜いていきます。まずこいつ。これは取れるのかな。動くけど取れないな。こっちは取れないんだ。反対側。じゃあ取れそうだな。まあ後でしよう。あとは上。これ取って、あとは前の方で、もう落ちてきちゃうね。あれこれはなんか意外と面倒なことになるかもしれんな。こう取ってラストの1本取るが取れない。取れた。そしたら降りるはず。案外重い。よっ。よし。エンジン降りました。降りましたね。よし。じゃあまあとりあえずわからんくなる前にどうついてたかカラーはどこ行っちゃったんだ。あれカラーが見当たらないぞ。あ、
あんなとこに落ちてる。こいつだけ向こうから刺さったな。向こうがどっちだった？厚いカラーで、こっちが薄いカラーだったね。で、あとはとこうと。こともない。よし、OK。ということでエンジン降りました。ちょっとエンジンはちょっと横にどけといて。重っ。これはツーストイル重いな。よいしょ。おお、どんがらだ。どんがらになっちゃいましたね。まあエンジンを入れるとなんかほんと骨だけって感じになりますよね。じゃあ細かいパーツを取っていこうかな。何からいこうかな。キャッチタンクを取るかな。キャッチタンク。まあこれタイラップで止まってるだけなんで切るだけだね。あ、切るの。いや、まあ切った方がいいな。切ろう。キャッチタンク取ったと。タイラップはゴミです。イグニッションコイル、これ取ります。これもまあ本当に止まってるだけですね。止まってるとか、まあ、刺さってるだけ。簡単です。取れない。これって取れました。これも簡単ですね。
キャッチタンク取りました。とりあえずエンジンを下ろしたところまでは行きました。今日はちょっと時間がないのでこの辺で、作業は終了しようと思います。どんがらです。これ以上ばらしちゃうと車両が動かせなくなっちゃうっていうのがあるので、一気にできるとき、そういうときにまた続きはやろうかと思います。はい、ということで、今回はエンジンを下ろすところまでやりました。ちょっと時間がなかったので、この辺で終了します。これ以上ばらしてしまうと動かせなくなっちゃうんで、車両が、タイヤが最低限ねついてないとね動かすのに苦労するので、その辺の無くはないからそう大したあれではないんですけど、ちょっと、とりあえずフレームだけにしたいので、またちょっと時間のある時にやろうと思います。はい、今回はね、このようにエンジン降りましたっていうことで、はい、動画の方を見ていただきありがとうございました。この動画がいいと思った方は、グッドボタン、チャンネル登録の方をよろしくお願いします。それではありがとうございました。ありがとうございます。